先日、西武のサステナ車両関連の詳しい情報が発表されました。対象となる車両は、小田急8000型と東急9000型で合計100両が西武に来る予定です。導入路線は、9000型が玉川線、西武秩父線、多摩湖線、狭山線で、8000型が国分寺線になっています。また、VVVF 率 100% を目指しており、101系、4000系、2000系、1万系は近いうちにいなくなると思われます。8000型は2024年度、9000型は2025年度から運用を開始する予定です。